キットゥーンズをチャンネル登録して楽しい冒険を始めよう。ハロウィンパニック、できた。次はかぼちゃね。それとも右？早く決めてよ。わかったわ。私に任せて。右によ。でも少しだけ。もう今度は何よ。怪物だ！ねえねえ、ここでいいかな？位置は完璧なの？どこを叩くの？ん？ちゃんと教えてってば。風邪をひいたゾウみたいな声出して。あ、なんかもうダメみたい。あれ、何だったの？もう始まるよ。やだ、ゾンビカボチャだ。ねえ、落ち着いて。ちゃんと説明して。あー、わかった。ボニーなんだね。あー、ん？カボチャが抜けなくなったの？ダメだ、取れない。パーティーでみんなに手伝ってもらおう。そのかぼちゃ、ハロウィンにぴったりな衣装だけど、取っちゃうのは明日まで待たなくて本当にいいの？え？ん？キャー、怪物が戻ってきた。この子は怪物じゃないわ。トッティ、そんな怪物と手をつないだりしたら噛まれちゃうよ。ちょっと、それは大げさすぎじゃない？おお。ねえ、どこに行くの？怪物じゃないってば。ねえ、怪物が泣いてるよ。え？怪物って泣くんだっけ？多分、この子はボニーだよ。え？だから、さっきからそう言ってたでしょ？かぼちゃがはまって取れないのよ。あの、怪物なんて言っちゃってごめんね。任せて、取ってあげる。それじゃダメよ。怪我させちゃうわ。そうだ、かぼちゃを食べるのはどう？生のかぼちゃよ。やだ、食べたくない。みんなで引っ張ってみようよ。イエーイ。3つ数えるよ。1、2、3。取れた。マーチンディアー。
校のおしゃぶり事件。スポット、夜中に吠えちゃダメって言っておいたでしょ。うわ、信じられない。夢でも見てるのかな。本物だ。昨日の夜は本当にひどい目にあったのよ。怖くて全然眠れなくなっちゃった。ダイヤモンドのおしゃぶりなんてあるわけないわ。見間違いじゃないの？空を飛んでいたなんて。きっと夢を見ていたのよ。違うわ、窓から飛び出していくのを見たもの。そうよね、スポット。ふーん、確かに怪しいわね。スポット、ダイヤのおしゃぶりをどこに隠したの？スポットじゃないわ、ドッティが言った通りよ。ファンタジーズだ。ふーん、二人は何か知っているのね。もちろん知っているわ。ドッティがさまようダイヤのおしゃぶりを見たんでしょ。ほらね、私は嘘つきじゃないわ。伝説によると、ダイヤのおしゃぶりは100年に一度夜にさまようそうよ。いたずら好きのお化けが取り付いていて、追い払うにはカップケーキがいいわ。さまようおしゃぶり。やだ、怖い。カップケーキを作らなきゃ。君たち、怖がることはありません。このミステリー、名探偵キャミーが解決してみせましょう。お化けが戻ってきても、みんなが一緒にいれば絶対負けるわけがないわ。私はやっぱり信じられないわ。お化けなんていないもの。この変装で証拠をつかんであげる。ちょっと、まだ寝ちゃダメよ、お寝坊さん。お化け退治のボトルとカップケーキをたくさん用意したの。ありがとう。ちょっと、食べちゃダメよ。これはお化け用なの。おいしいし、お化けなんて怖くないもん。もしかして後ろにいる？助けて！どうしよう、カップケーキを怖がってくれない。おいしい。いたずらお化けはカップケーキが怖くないみたい。みんなすっかり騙されてる。カップケーキいただきます。ドッティの顔、二人にも見せてあげたかったな。謎はすべて解けたわ。お化けたちはコニーのカップケーキが食べたかったのね。次はこっちが驚かせる番よ。さて、おかわりを取りに行こうかな。やった、いちご味を持ってきて。私はチョコがいい。今よ。ほら、ケーキよ、いたずらお化けさん。痛い。カップケーキにやられるなんて伝説の通りだね。ごめんなさいね、からかっただけなの。お詫びにダイヤのおしゃぶりをあげるわ。ありがとう。すっごく楽しかったわ。私、探偵ごっこ大好き。おかわりは？見て、青い涙よ。ファンタジーマジックティアーズ。
ましょう。もうすぐお茶会の時間だけど、カップケーキの出来はどう？今焼いてるの。もうすぐできるわ。パンディは新しいティーセットをどう思うかな。素敵だと思うんだけど。ん？はい。ん？ジジが来てるの。こっちよ。でもお茶会が。わー！早く！え？みんなでキャンプに行こう。ブラックベリーがたくさん取れる場所よ。イエーイ！キャンプに行こう。え？今からお茶会なのに？キューティー、すぐにカップケーキを用意して。キャンプに行くわよ。絶対気に入るわ。楽しみにしててね。私インド派なんだけどな。はあ、ねえ、キューティーを見なかった？完璧な出来ね。地面に固定すれば完成するわ。そんな荷物を持ってどこに行くの？これくらい必要でしょ。山の中じゃ使えないわ。私のコンパスは大活躍だけど。ありえないわ。レディ、チージー。ブラックベリーを摘みに行こう。行こうよレディ、楽しそうよ。あー、パーン、どこなの？パーン、パーン。レディー、みんなと一緒に行きましょう。え？見て、これすごく大きい。は？きっと毒があるわ。ベリーなんて摘みたくない。いや、ほっ。終わったら声をかけてね。は？寝ちゃダメよ。みんなで行動するの。迷子にならないようにみんなと一緒にいなきゃ。ほんと信じらんない。ん？レディー！わー！レディー大丈夫よ。怖がってないわ。探してたのよ。ブラックベリーをね。そう、戻りましょう。暗くなってきちゃったし。道はわかるわ。このコンパスでね。コンパスなんて面倒よ。帰り道なら覚えてるわ。今のは何？え？レディー！危ない！いちいち助けなきゃいけないの？わあ！とってもすごかった！さて、こっちよ。違う！こっちよ！ついてきて！お腹が空いたよ。香水をコニーのカップケーキに交換できればな。お腹すいた。まだつかないの？ジジー！レディー！わーい！イエーイ！コンパスで連れ戻してくれてありがとう。実はすごく多かったの。レディーも香水をありがとう。私たちすごくいいチームワークだったよね。マジリアン！わー、結局山の中のお茶会になったね。あとはカップケーキだけね。うん、そういえばキューティーはどこ？来た。キューティー、パン、本当にありがとう。うん、山の中も全然悪くないかも。みんなのおかげね。
聞いた？どうしたの？大変よ。ドラゴンが檻から逃げ出してね、大きいやつこっちに向かってるんですって。そんな、どうしよう。急いで隠れて、ドラゴンが来る。どこに？助かる方法は一つ、お風呂に入って傘を差しぐるぐる回るの。急いで。トッティは？いいから隠れて、ドラゴンを止めるわ。なんて優しい。騙された。そんな顔しないです、スポット。ただのいたずらじゃない。本当にひどいわ。困ったいたずら好きね。全然面白くない。なんとかできない？みんなで仕返しに騙してやろう。大変よ。聞いたよ、ドラゴンが逃げ出したんでしょ？そうよ、本当なの。それで飛べるんでしょ？あ、来て、壊れた檻があるの。ドラゴンが逃げ出したのよ。どう？これで信じてくれた？見て！食べられちゃう。どうしたらいいの？お風呂に逃げ込むの。でもあれは私の嘘よ。きっと大丈夫よ。急いで。仕返しね。あはは、だまされちゃった。マジックティアーズ。わー、すごーい。本当に飛んでる。